かけている。それが今の流行りなんだね。かっこ悪いことはなくてもかっこいいことだろう。気にしたいけど。人が抜けてるネバネバした夏の空、落とし物は空の奥、日常で僕を待っている。シャミを取ったって最後のサウンド作るんだ。誰が言うよりためにならないんだ。腕を売る前は俺して、腕を上げるお前して、あなたの表現、焦げした夏の空、落とし前は空の奥、日常、僕を待っている。